静かない中野駅に列車がゆっくり入ってくる。木造のホームに座ると風が心地いい。車窓に広がるのは山と田んぼの変わらない景色。ただ走る音が心を落ち着かせてくれる。都会の駅は人の流れであふれている。発車ベルと足音が重なり、時間が急ぎ足になる。ビルの谷間を駆け抜ける電車も日常の一部。田舎も都会も鉄道は人を運び、心を結んでいる。線路の上には今日も変わらない日常と小さな安らぎが流れている。